お招きしたゲストはアフガニスタンから帰還された海軍士官ニール・マクビール氏です。今日はようこそニール。ありがとうトム。こいつ知ってる。アフガニスタンから過酷な任務を終えて無事に帰ってこられた海軍士官のニールさんが真っ先に欲しかったものはお気に入りのブランドのマフィンでした。しかしスーパーマーケットで最後の一箱を見つけた時、何が起きたのか話してください。90年代のコメディ番組バカ騒ぎのボージャック・ホースマンが私のマフィンを横取りしました。恥を知りなさい、ボージャック・ホースマン。これはクリスマスパーティーでの写真です。これってなんでいつもくしゃみしてる時の写真を出すんだ。90年代、確かに我々はあなたの演技に大笑いしました。うはははと大喝采を送りました。しかし最前線で働く兵士が勝ち取った権利に唾を吐くなんて悪い冗談にも程があります。本当に最低の行為です。もはやあなたに大喝采などは送りません。いいですか。ネイビーシールズのニール・マクビール氏から食べ物を盗むなんてことは全く笑えない行為です。